秋の始まりに鼻水やくしゃみが出る子結構多いんですよね。うちの子も季節が変わる時期は鼻が敏感になるんです。気温差やほこりの刺激で鼻の調子が崩れやすくなるんです。そんな時は寝床を少し暖かくしてあげるだけでも効果があります。乾燥を防ぐために加湿も忘れずにしてあげてくださいね。ちょっとした工夫で症状が落ち着いてくることが多いんです。早めのケアで秋を元気に過ごしていきましょう。